スノール製電動ガン M82A1 バレットをトラッシュさん提供のガスセミオートユニットを搭載し、肩掛け式 M82A2 風に仕上げたものになります。メカボックスを配し、 3D プリンターで作ったマウントでユニットを固定。不要なストックやバイポッドを取り外し、ドアは前方向へ移設。工具の蓋や型当て、アウターバレル等のパーツを製作。トラッシュさんのユニットは電気を必要としないガス圧のみで動くユニットなので、市販のレギュレーターを使用した CO2 ボンベユニットを後部に収納し運用します。どうぞ。あ、来た。このまま待ってて。Ooh.